寝て起き上がった時、ああ腰痛い。座って立つ時、腰痛い。腹筋やっても腰痛。放っておくとやばいです。40代になるとたまに腰が痛いなってことがありませんか？私も当時はめちゃくちゃ腰痛がありました。くしゃみをしたら腰が痛い、寝てる時はコルセットしたまま、縛ってるからお腹が苦しくて寝つきが悪い、そういった日々がめちゃくちゃありました。ロキソニンを毎日飲む日々、動画の撮影前はしっかり筋肉を温めて撮影してました。腰が痛くなると本当に不自由になるんです。ほとんどの原因がお腹が出てしまったり、お腹を抑える力が減る、体幹部の筋肉が固まってしまっていることによって伸ばしても痛いし使っても痛いんです。マッサージをしても1週間もすれば痛くなる。やはりスマホやパソコンを使うことによって同じ姿勢で何分も止まる時間が増えてきてるんです。腰は痛くないけど痩せたい、そう思った方もですね、腰が痛くなる可能性は常に抱えてるんです。体重が増えている、お腹が出てしまっている、そういった方は腰痛になる原因と隣り合わせです。一度腰痛になってしまうとストレスが溜まって食事の量は増える、運動する機会が減る、腰が痛いがためにリラックスする時間が減ってしまってどんどん体重が増加してしまう原因になるんです。ストレスによって便通が悪くなる、腰が痛くなると姿勢が悪くなって首や肩が凝りやすくなる、そういった原因にもなってきます。今回は全部5秒間息を吐きながら動きを真似してください。少しテンポが早いです。なぜこういう風にするかというと、私は動画を見ながらタイマーが出た瞬間にやる気が失せます。これ30秒もするの、え、これ60秒もやるのって思っちゃいます。今回タイマーなしです。見ながら動きを真似してください。一緒に息をしっかり吐きながら筋肉をあらゆる方向で伸ばしていきます。これを行うことで腰が痛くなる原因が解決できたり、ストレス軽減で痩せるために一歩つながっていきます。一緒にやっていきましょう。四つん這いで後ろを向いて息を5秒吐きます。体を横に動かす機会が減ると片側腰が痛い状態になります。しっかり体を横に回していきましょう。息5秒吐きます。5、4、3、2、1。はい、反対もいきましょう。しっかり吸って吐きます。5、4、3、2、1。はい、 OK、 腰をしっかり丸めましょう。5、4、3、2。しっかり腰を取りましょう。1、2、3、4、5。片足前に出して腰を丸めて5秒。5、4、3、2、1。今度は右手の横に右足、1、2、3、4、5。OK、 今度は手をついたまま返らし、上下に10回。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。 OK、 今度は肘ついて体を揺らしましょう。5、4、3、2、1。 OK、 手で今度膝を後ろに押さえましょう。5秒、1、2、3、4、5。 OK、 今度は手を膝ついて上下にしっかり動いて5回。1、2、3、4、5。 OK、 次はうつ伏せ、手を脇の下ついて膝
体をずらしましょう。5秒、5、4、3、4、4、4、足を横に持ってきて、肘をついて5秒、5、4、3、2、1、反対足も一緒、頑張って、1、2、3、4、5、今度は両足、足に少し上がってもいいよ。はい、5、4、3、2、1、 OK、 この体を前後、1、2、3、4、5、 OK、 このまま手をついて5秒、今度は腰を振りましょう。5秒、1、2、3、4、5、 OK、 足を閉じて膝を振る、1、2、3、4、5、 OK、 このまま足を交互に動かす、5回、1、2、3、4、5、 OK、 この膝曲げたまま肘ついて体を反らす、5秒、それでは座りましょう。座って手を振る、5秒、1、2、3、4、5、 OK、 この体を左右に揺らす、5秒、1、2、3、4、5、はい、OK。